さて今夜は天ぷらを揚げよう。実はその天ぷら油、天ぷらだけじゃなくて飛行機も飛ばす燃料になるって知ってた？10月23日は科学の日。スーパーやお店で使用された後の食用油や植物油などで製造した油、それを使った燃料SAFが今開発されているよ。SAFは炭素資源の循環で飛行機を飛ばす燃料なんだ。どういうこと？ SAF は廃食油やバイオマス由来の原料に含まれる炭素から製造される。これらの主な原料となる植物は光合成で二酸化炭素を吸収するんだ。つまりSAFを燃やしても実質的に二酸化炭素を増やさない炭素資源の循環で飛行機を飛ばすことができるのか。もっと詳しく科学のことを知りたい人はチャンネル登録してね。科学をもっと詳しく豆科学で検索。